海上保安庁が所有している巡視船の中でも最大級と言われる朝月が無事に就役しました。今回はこの巡視船朝月について見ていきたいと思います。中国との紛争種になっている尖閣諸島の警備に強い味方ができたように思う人も多いのではないでしょうか。言うまでもなく、尖閣諸島は日本の領土です。しかし、その近海では中国海警局がうろうろして領海侵入を繰り返しているのも事実です。最近は侵入させる船の数が増えていますし、日に日に拡大していることは明白です。2021年11月12日、海上保安庁から発表があり、レ・イメイ型巡視船朝月が、山口県市下関市の三菱造船家浦工場から引き渡され、就役したとのことでした。この巡視船朝月は、海保が保有する巡視船としては、最大級のレ・イメイ型巡視船3番艦として、2017年度に予算が計上されていました。2年後の2019年2月25日に起工、翌2020年12月15日に浸水、その後偽装が進められていたものでした。引き渡し式を終えて、海保の旗を掲げた朝月は、尖閣諸島を管轄する第11管区海所保安部石垣海上保安部に配属する予定になっているそうです。黎明型巡視船のデータを紹介します。基準排水量6500トンという大型で、全長 150.0m、最大幅 17.0m です。兵装として、ボフォース70口径 40mm、単装機銃2機、20mm 多重新機銃 M61 バルカン2機を備え、その他には停船命令等表示装置、遠隔監視彩り小装置、遠隔放水銃なども備えられているそうです。巡視船が大型化することは、長期間の航行を可能にしますし、冬場に荒れる海域では航行性能が安定します。他にも、搭載ヘリコプターを大型化できますし、搭載する数を増やせるというメリットが考えられます。その分、建造コストも割高にはなるのでしょうね。朝月に搭載されるヘリコプターは、シュラワシの愛称で呼ばれているユーロコプター EC-225 シュペルピューマムキータスが通常1機となっていますが、格納庫や飛行甲板などに最大2機搭載可能な設計となっているようです。尖閣諸島の接続海域や、時には日本領海にまで侵入を繰り返している中国海警局艦艇は常に4隻で航行しています。最近は数の増加だけでなく、船体の大型化が目立つようになり、5000トンから1万2000トン級のヘリコプター搭載哨戒船が送り込まれている状況です。これらの艦艇は、すべて76ミリ、速射砲や多くの機関銃により重武装化されています。そのため、第11管区海所保安部には、12隻の尖閣領海警備専従部隊の1000トン巡視船が配備されていますが、こういった艦艇は軽武装ですから、中国艦艇相手には、到底太刀打ちできなくなりつつあったのです。しかし、今回、今までも尖閣諸島に出向いていた、鹿児島上保安部配備の6500トン級巡視船4隻に加え、石垣海上保安部に、朝月が加わったことで、現場の負担が軽減されることが期待されています。第11管区海所保安部にこれまで配備されていた艦艇は、破海上保安部の3隻のヘリコプター搭載型巡視船ウル、マ、沖縄、琉球ですが、これらは、シコルスキー S76D 中型ヘリコプター1機を搭載し、運用する能力しか持っていませんでした。そこへ、
より大型のヘリコプター2機を運用できる朝月が加わったことによって、海保では沖縄周辺海域の警備救難能力が大きく向上すると大きく期待しているそうです。この朝月の田代栄樹船長は、中国海警局艦艇は大型化や重武装化が進み強力ではあるが、我が国の領土と領海を守り抜くため現場では冷静かつ毅然と対応していきたいと述べています。近年、南シナ海の領海化を目指し露骨に海洋進出を続けている中国の行動は、東シナ海の尖閣諸島でも海警局艦艇の示威活動が激しさを増しており、海上保安庁の巡視船の数では対応が困難となっているようです。海保は巡視船の保有数を増やして対応するようですが、中国海警局の艦艇は年々大型化とともに重武装化が著しくなっているため、日中の力の差は開くばかりでした。つまり、海上保安庁の負担が重くなる一方だったのです。そのため、防衛省防衛装備庁は、海保の巡視船をサポートする目的で、基準排水量1900トン、全長90メートルほどの哨戒艦12隻を建造すると決定、建造を担う国内企業の募集を開始しました。この哨戒艦の基本設計に関しては、2022年度防衛予算で4億円の概算要求を予定しています。運用の構想、哨戒艦の性能、搭載備品などの企画提案書は、2022年3月までに提出。5月には、追計先企業を決定し、一番艦の収益は、2026年度になると見込んでいるそうです。かなり急ピッチで作ろうとしているようですね。原資が気になります。この哨戒艦に対する、防衛装備庁の要求内容は公表されていませんが、尖閣諸島などへの対応を踏まえ、日本近海で、長期間活動できる、航続力や乗員の居住性も要求されると思われます。他には、海事における人員不足状況にも配慮した省人化も要求されると推測されますから、現在、建造中のもが、身型護衛艦での省人化技術や、ノウハウの応用によって、数十人程度の乗員でも、送還可能となることも求められると思われるのです。武装などについては、企画提案書が採用されてから公表されると思われますが、日本の国内法上、自衛隊以上に武力行使が難しいとされる巡視艇を、重武装の中国艦艇から守るために、対艦ミサイルなどを搭載するのだろうと見られています。その他にも、レーダーやソナーの性能は言うまでもなく、無線通信でも高性能機器を備えて、巡視船との連携をより強化すると同時に、不審船を監視、追跡するための無人機、ドローンを搭載する予定と考えられます。2018年中国海警局は、中国中央軍事委員会の下にある武装警察の管理下に入りました。それ以来、中国海軍省官が指揮を執る準海軍とも言うべき組織になっています。尖閣諸島に出現するか行け、医局艦艇も、海軍並みの艦隊行動によって、接続水域や領海への侵入を繰り返しているのです。その2年後の2020年11月に開催された中国全国人民代表大会では、海強法の草案が提出され、2021年2月1日に施行されました。その内容は、外国船が、中国の管轄する海域で違法に活動し、こちらの停船命令に従わない場合は武器を使うというものでした。尖閣諸島を中国領と主張する中国国内法によって、尖閣諸島に出漁している日本漁船や巡視船を海警局艦艇の武器が攻撃する恐れが生じたのです。しかし、
巡視船は武器を使用するか異極艦艇に対して武器で反撃することはできません。その理由は、海上保安庁法第20条2に、他に手段がないと信ずるに足りる、相当な理由があるときは、その事態に応じ、合理的に必要と判断される限度で、武器を使用することができるが、外国船舶、軍艦、及び各国政府が所有し、または運航する船舶で、非商業的目的のみに使用されるものを除くと、規定されているからです。要するに、現状巡視船は、尖閣諸島近海で、日本漁船、もしくは自船が攻撃されたとしても、海上警備行動が発令されたとしても、相手が中国海警局艦艇である以上、武器使用はできず、退避するより方法がないということです。しかし、これでは、真面目に生業に勤しんでいる、漁師の人たちが不憫です。攻撃されて、命の危険を感じながら、漁業をすることは割に合わないと、廃業する人も出てくるかもしれません。だからこそ、海上保安庁法第20条2の改正を検討して、海警局艦艇から攻撃された場合には、反撃が可能になるようにするべきという意見があるのですが、そういった動きは、全くと言って、良いほど見られませんね。中国に対して強硬な言動を吐く国会議員も多いようですが、自分自身が盾となって現場に赴くという狂気を持つ人間はいないようです。開示ですが、自衛隊法の縛りがあるとはいえ、日本漁船や巡視船が攻撃を受けたら、海上警備行動あるいは防衛出動により武器を使用して海警局艦艇を攻撃することが可能になるのです。護衛艦より小回りが利く哨戒艦を、なるべく早急に作り、海保の尖閣諸島警備のサポート体制を、一日も早く作り上げることが必要と見られています。